金牛輝く日本の栄えある光身に受けて。行くで、静かしてな。ごきげんよう、山口あゆきです。おはようございます。今日から宮崎県に行きます。首が寝違いみたいな感じになって変な感じなのでプロテクターつけてます。それでは今日も一日張り切っていきたいと思います。レッツゴー。じゃーん、宮崎に着きました。イエーイ。じゃあ今からバス乗ります。イエイイエイ。お待たせいたしました。1番乗りは宮崎行きの普通列車です。どっちがいいと思う？シルク型っけ？シルク型にしようよ。いた。シルクも分かりました。ありがとうございます。ありがとうございます。今日はめっちゃ可愛い。鼻は赤くしてもらいました。可愛い。じゃーん、あやきちゃん。やばい、矢が動いてる。食べます。美味しい練乳。めっちゃ美味しいやん。美味しい。ゆっくり食べたいと思います。いただきます。食べました。美味しかったです。ごちそうさまでした。お昼食べようと思って来たら国旗が掲げられていました。かっこいい。ここの店にしたいと思います。ノンアルコールです。めっちゃアルコールに見えるの。サービスだそうです。ご来店です。いらっしゃいませ。いいお店だね。はい、ということでね、今このって店に来てるわけなんですけど、こんなところに壁に稲穂が敷き詰められています。こんなことがあってなるものかい。これはきっとドライ稲穂ですね。時私もライブで使っていました。綺麗な藁で、ほら見てて、一気にめっちゃ高温で焼けんねん。だからあの藁でやってあれじゃないけど、なんか一気に高温で焼いて一気にあの沈まねん、あの火が。すごいな。もう見てみ。イエーイ。もしお醤油が必要であればお声かけください。これはさっきのあれですか？あぶり、そう、あぶりです。ちょっとついてます。お塩をちょっとつけて。あー、おいしい。食べ、あ、甘っ。めっちゃ甘い。大村さんに恵んでもらって。おいしい。こんなおいしいんや、カツオって。柔らかっ。から切るか。お、柔らかっ。めっちゃ柔らかい。いいね。はい、切れました。なし効いてんの。あほかんないけ。うむ、こういう顔が。ゆっくり食べたいと思います。それでは。
すごい、切り殻めっちゃ枝が。すごい。ちょっと驚きのものを見つけたので、見てみたいと思います。古代の船やって。神武天皇のゆかりの船だそうです。おっきお丸。すごい。神武天皇は初代天皇です。入場した。どの見事。うわ、かわいい鳩いっぱい。おいで。かわいい、寄ってきてる。かわいい。この子メスかな。めっちゃ綺麗。なんかおるかな。光ってる。木漏れ日が。からあのキノコのとこに行きたいと思います。ちょっとここから歩いて5分ぐらいなんで、ちょっと見ながら歩いて迷わないようにしたいと思います。掘ってんのかな、どう思う、こんなとこ行っていいんかな。なんか5分ぐらい歩かなあかんみたいでやっぱり宮崎の人ほんまにみんないい人、めっちゃ親切。あのキノコ館に行きたいんですけどどこですかって言ったら、え、今キノコをやってんのかなみたいな。で、あのその博物館的なところ、展示してるところやったら多分ここ抜けたところやわって言って、で、まあ、歩いていくわけなんですけど、こんなでも不安になりません？ちょっと皆さん、ここですよ、もう山やん分かれへんって絶対ここ抜けたらあるみたいなんですけど、だいぶ不安ですね。日も落ちてきたら次行かなあかんとこもあんのに不安ではありますが、ちょっととりあえず歩いて行ってみます。不安しかないわ。カラスが鳴いたらかエロや、そねてる場所で。すごい、どんぐりが落ちる音が聞こえる。カラッカラッて、いいな。ちょっとお散歩しながら神武天皇を歌っていきたいなと思います。背に追われたる甘く日の影、山とのあ、見えてきた、あれあったぞ、あったぞ。なんか柱のとこ首痛いからついに見つけてしまいました。皆様、じゃん、着きました。きなこなんだ、ちょっと待って、時間的に大丈夫なのかな。5時、ちょっと待って、今何時、え、待って、そやあ、開いてるかな、開いてなかった、ちょっと待って、あ、開いてるやんな、これ閉まってるじゃないか、開いてるっていう字やんな、わからない、紛らわしいね、開いてるもん、閉まってるもん、字が。初めて見た、めっちゃ穴ある。はい、ということでキノコ館行ってきました。めっちゃ楽しかった。なんか何、冷蔵されてるキノコとか、あの、まあ、オブジェとかもそうやねんけど、まあ、写真を、あ、なんかアップなってもった、ちょっと待って、えらいこと、ちょキノコのね、あの博物館でした。いや、私キノコ好きやからね、食べるのも好きはもちろん好きなんですけど、見るのもすごい好きなので、すごい楽しかったです。しかもね、最近ちょっと興味持ってるのが冬虫夏草、あの冬虫って書いてるあのキノコなんですけど、あの
虫に寄生するキノコなんですよ。そのキノコも展示されてて、本物のものが、まあ、写真撮ったんで見てもらったと思うんですけど、すげかった。はい、ということでキノコ博物館なんで喋られへんねやろ。キノコ博物館に行きました。皆さんも宮崎県に来た時に寄ってみてはいかがでしょうか。はい、わ、すごいところ見つけちゃった。見て、太陽に照らされた。はい、チーズ。ちょっとマスク取るか。はい、それでは家に向かいたいと思います。家じゃない、ホテルに向かいたいと思います。バイバイ。逆光やけど川がめっちゃ飛んでる。飛びようかな。めっちゃ飛んでる。うわ、飛んでる飛んでる。ブレが飽きてるんかな。あ、すごい、近くにおった。なあ、魚飛んだ。おなあ、あ、魚飛んだ。めっちゃよかったな。うん、魚飛んだ。あ、魚また飛んだ。すげえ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 。え、あそこめっちゃ魚飛んでる。起源は2600年、愛